今回は本日から実装されました怪獣10号のミッションですね。これをいろいろやっていこうかなと思います。で、内容としては貫通タイプのキャラを1体以上入れてクリア、ヒットポイント 70% 以上でクリア、その他のキャラを1体以上入れてクリア。まあ一つ一つはそんなに難しくないけど、このクエストをこのミッションのために3回も分けてやりとうないんで、まあ一発でミッション全部解体するぜをやらせていただこうかなと思います。というわけで、ミッション攻略編成がこれなんですけど、まあ、特徴的なのが、こいつですね。初歩でも取ってこれる降臨キャラで、貫中水泳っていうキャラクター。その他枠と貫通枠のミッションを同時にこのキャラでこなせますよと。で、ぶっちゃけこのキャラ何が強いのかっていうと、別に何も強くないっす。いや、今回この攻略で私が伝えたいことは、どうせ使えない役立たずキャラを入れるんだったら、多属性で、ある程度サポートできるキャラ入れてもええんよっていうのと、あと、ルシファーの使い方。まあ、これちょっと癖あるんで、実際に動画で一回は見せたいなと思ってたちょうどいいタイミングやってきましたっていうのと、あとは、まあ、適正ランキングで使ってないそれなりに使えるキャラっていうのを、この西郷隆盛、使っていこうかなっていう感じだね。重力持ってるけど、魔法陣対応してないけど、持ってる能力強いんですよ。だからそういうキャラも使えるんすよっていうのを、まあ、各々、ちょっと、気になってたところを全部これで解消させていただこうかなと思います。で、残りはサポート枠でルナだね。なんで、まあ、成功法でね、普通にルナ、星名、まあ、星名とかカエサルとか、まあ、普通に適正って言われてるようなキャラ、で、ミッションで、まあ、闇属性の重力魔法陣のキャラ適当にぶち込んでなんとかするみたいな。そういうのでもいいんですけど、持ってなかったら、今回のミッションできないのかって言われたら、まあ、やっぱり難易度はちょっと上がっちゃうんですけど、別にできなかないよと。いうのが今回、だからそこの超究極は少し、優しいところかな。あと闇属性じゃないキャラでも、サポートとして強かったら、一体ぶち込んでも、まあ、なんとかなりますよっていうのも、ちょっと見せられたらいいね。ちなみに戦略はもう本当に友情コンボ、ルシファーの、これ友情コンボで、エナサーをこうバーって出したら、敵が蹴散らせるんで、全然気にしなくていい。本当にルシファーは友情コンボ出すだけ。で、ルシファーのターンが動くときは、もう本当に何もしなくていい。まあ一応これ攻められるけど、入れ番したらヒヨコになるんで、まあ別にしなくていいかな。はい。もう本当に、もう何も、ちょっとなんか仕事できる。もう縦勘だけでも最悪それでもいい。それぐらいの気持ちで、もうルシファーさんは戦ってもらう。本当にルシファーがヒヨコになったら、友情コンボの威力と殴りの威力3分の1になって SS も使えないんでクソザコになっちゃうから、本当にルシファーは今回の要なんで、ヒヨコにならないことを一番に意識していただければかなと思います。だからもうなんだろう。もう天皇様みたいな気持ち。あ、もう天皇様はもう、お光、お力見せていただけるだけで全然いいんで、もう動かなくていいみたいな。もうそれぐらいのノリ。もうステイでもいいですみたいな。ステイはさすがに言い過ぎだけど、それぐらいのノリだね。そういうノリで使っていただければ大丈夫かな。で、あと今回のこのルシファーなんですけど、ちょっと面白いことができて、まあエレメントエリアわざとこれ外すんですけど、はい。こんな感じで、エレメントエリアに入ってなくても、これ、雑魚処理できるんですよね。これが本当に、適正ランキングの動画でも確か少し触れてたような気がするけど、これできるのが本当に強いんですよね。で、あー、どうしようこれ。あー、もうステイして、まず横間で上がってきゃ、大丈夫ですよ。はい。あー、天皇様めちゃめちゃお上手。もうで、あとは我々が、バリアを破って、エナサー出すだけの簡単お仕事をやるだけ。バリア破って、エナサー出すだけの簡単お仕事。はい。よし。バリア破ってエナサー出すだけの簡単お仕事。ランページボールを仕事しろ。よし。はい、完璧。いや、ほんと。いや、ほんと、これで倒せるのがね、もうめちゃめちゃ偉いですよ、と。あとはじゃあ、ルナバフも使える段階に至ったんで、ルナバフをとりあえず適当に打ち込みましの、ルシファーと、あー、これちょっと怖いな。あ、これやめよう。怖い。なんか、最悪、なんか変なショットして、ミスる可能性がちょっとありきりだから、やめよう。縦勘で確実に、いや、横勘でな。横勘でこいつ確実に処理。薄く上がって、はい。こいつら、サイゴさんとルシファーの二人に、SS じゃない、ルナバフ当てられないっていうのが、一番やっちゃいけないミスだから、そこも少し気をつけたんで、貫中水泳はできた。もう友情コンボ出すしか、この人の脳がないんで。はい。よし。でも、これでもちょこっと削れるからね。で、ルシファーも、まあ、縦勘でいいかな。はい。一発二発殴れりゃ、それで十分。次の中ボスの即死飛んでくるまでに SS 使えればそれで十分なんで、横勘でもいいかな。ていうか、最後さんの SS でもなんとかできるしね、ぶっちゃけ。あー、オッケーオッケー。これ全然オッケーっす。
はいはい、あ、倒したやつだ。で、ひよこになってたら、いや、これ大変じゃねえかと思うかもしれないけど、実はこれ、寒中水泳が唯一、こいつ何のために連れてきたかっていうと、ひよこ直せるんですよね。ひよこ直せるためだけにこの人は連れてきます。だから別にこんなことできるキャラたくさんいるんで、まあ、代用キャラとかは多分、すでにもう右側とかに色々書いてあったと思います。横間で下がっていく。で、ルナバフしっかり入れる。はいはいはい。はい。で、ひよこから戻っておきますと。で、最後さんの SS はマジで、もう雑でいいっす。もう雑でいいっす。あー、こんなところから、もう壁際カンカンで、エレメントエリアも考えるなんて難しいよっていう人も、これもお手軽安心ですね。はい。縦勘で、カンカンするだけで、はい。もうお手軽ですね。はい。カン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 、バリア割れました、バリア割れました。はい、殴りました、殴りました。はい、倒しました。いや、割とギリギリだったけど、まあ、横の方が距離短いんで、横間で削った方がね、いけるし、壁際カンカン決まったら、もう 100% 確実に、もう敵は処せますね。だから意外と最後さんは、ちょっと適正ランキングでは使わなかったけど、なかなかに強いキャラになってる。あとはそうだな。まあ、これはちょっとルシファーの友情コンボ出したいんで、あー、これ出せっかな。頼む、ルシファー入ってくれ。おいおいおーいおいおい、そんな食い込みないでしょ、マジで。まあ、しゃあねえな。じゃあ、これは、ここに設置して。で、ルシファの友情コンボ、こいつら、ちょっと、重力対応してないキャラ多すぎて大変かと思いきや、意外とこれでね、なんとかなるんで、はい。エナサーで、大体半分ぐらいルナバフ入ったら削れるんで、これでかなり処理できるね。まあ、とりあえず、ひよこにならなきゃそれでいいや。はい。お、いいね、いいね。はい、これで友情コンボ。はい、殲滅。これできるの強い。SS 使ってもよかったな、よくよく考えたら。で、ルナバフは困ったら、じゃあ、ルナバフじゃない、最後さんは困ったら、もうこれ縦勘で、ルナで、もうこれ削れるんで、これで削れば全然問題ないです。はい。はい、カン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 、はい、ルナの SS です。はい、ムルシファの友情コンボで、はい、ズドンと行きました。いや、本当にね、ルシファの友情コンボは、雑魚処理だけかと思いきや、ボスにも当たり前のように通用するんで、まあ、ぶっ壊れっすね。だからこれも、だから、ルナ、縦勘で、これぐらいでずれていけば多分、当たる。はい。よし。はい、カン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 。友情コンボで、はい、はい、これで蹴散らせる。いや、ほんとこれで蹴散らせるのが強すぎる。これぐらいかな。はい、よし、はい、カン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 、バリア割れました。で、ひよこに別になってようがなってまいが、寒中水泳の SS がもう溜まってるんで、もうひよこのはどっちでもいいっす。あ、オッケーオッケー、もうすごいありがたいね。それできるのが本当に偉いんですよね。で、ルナバフ入れてなくても結局のところいいから、ちょっとルナバフこれ入れられるかなっていう心配な時にでも使えるからすごい便利。ちょっとこれはみんなに触れられるか少し怪しいから雑魚処理優先します。はい、とりあえず片側のセットを確実に処理。よし、ちょっと片側同時4体同時処理はちょっとルシファーの誘発早すぎるから難しいけど、片側のセットずつだったらそんなに難しくないから。で、これも別に何も考えなくても、はい、これは出るまで倒せる。よし、こうやってできるのが本当に偉いね。あとは、まあ、最後さんの SS は、ちょっとラスゲでまたカンカン見せたいんで、ルシファーの SS はここで使えばええかな。そうだなあ、でもヒヨコになりたくない。天皇様、ちょっと難しいんですけど、左上に打っていただいて、こんな感じで、これでギャラクシーだけ。あー、ギャラクシーで、さあ、もう、お上手、もう天才ですか。これもう大谷翔平ぐらいの器がありますよ、天皇様。みたいなノリで、もうやっていただければです。で、最後さんはどうせひよこまた直せるんで、うん、まあ適当でいいかな。で、一応ここの成功法の打ち方は、まあギャラクシーをね、絶対にまず倒しとかないといけないんですよ。で、倒してから道を作ってあげて、まあちょっと今これ、いやー、こっち入れ！ひよこになってもいい。うん、オッケーオッケー。まあそんな感じだね。で、こいつら適当に、まあ、ルシファーは多分右下あたりで止まると思うんで、それで止めます。で、あとは仲間がエナサーを出してくれる。それで OK。じゃ、こんな感じかな。はい。これで、あー、いいねいいね。よし、これで、はい。あれ？あー、エリアから出てる。もう本当にここをね、ルシファーの友情コンボをひたすらに出し続けるだけの簡単お仕事で OK なんで。これで、まあ、上に入って、あー、そんな感じか。じゃあこれでぐるっと回ってエリア入れて、はいはい、オッケー、バリア破って、あー、十分かな俺。まあちょっと怪しいけど、ワンチャン守護獣使うか。これこれでぐるぐるって回してバリア破って、はい、削る。あー、危ね。よかった、使っといて。で、最後さんのバフをこれ直すから、
まあ SS 使って、ああこれ届くかな、ルーシファーまで。いやちょっと怪しいな、 SS 使って直しておこう。こっからセッティングしてあげて、ルーシファーの油コンボ出したら弱点出てるんで直すのかな、るかな。はい、よし、 OK。 あ、そっか、油コンボ誘発だったっけ別に気にしなくてもよかったわ。で最後さんは適当で、まあ、ルシファーも適当で、とりあえずルシファーは絶対にヒヨコにならない、ヒヨコにならないことだけがルシファーは意識、ルシファーはもう天皇様横冠でいい、はい、ただ天皇横冠になっていただければ、ああありがとうございます、もうそれぐらいのり。ここはちょっと成功法かな、少し成功、いやこれもあれだな、あー最後はちょっと殴り仕事してもらいましょうか。薄く横冠で上がっていって、はい、まあ、殴るだけで、お手軽に削り切れますよと。で、ちょっと道ができたんで、それにしても本当になんでこれこんなところに、なんでこんなところにあれ作ってあるんだろう。てか透明化なんでボスしないんだろうって、私ここちょっと疑問なんですけどね。で、上の天使のあたりに、エレメントエリア設置できれば、ルシファーの友情コンボが、はい、入ってますから、はい、消し飛ばしますと。あと、これがな、やばすぎるのよね。で、次はもう最後さんの SS。最後さんの SS は、ここね、やっぱりちょっとカンカン難しいよっていう人もいるんですけど、最後さんの SS だったら、もうこれはね、もうちょちょいのちょいやでジョイくんよ。まあ、寒中水泳はもうこれ仕事ないんで、まあ、なんもする、これなんです。なんもすることない。ヒットポイント回復ぐらいかな。あとは、薄く横間で下がっていくだけの簡単お仕事。まあ、倒せるかはちょっとあれだけど、これさえできれば、で、カタツムリのこの角、この角に、カブトムシの角にこれ乗せておけば、どっちに行っても確実に殴れるんで、ちょっとカブトムシの角に当てるっていう難しいこと求めるけど、それさえできれば、はい、薄くいって、下がってく、薄くいって、カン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 、はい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 、強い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 、はい、オッケー。まあ、さすがにね、紋章とかつけてないから倒しきれないけど、これができるのが本当に強いんですよね。あとはもう本当にルシファー回すだけの簡単お仕事。で、ルシファーのターンやってきたんですけど、ちょっと気をつけておきたいのが、このまま例えばこうやって挟まりに行って敵ぶっ殺しました。で、ギャラクシーで回復できるじゃんって思うかもしれないけど、ギャラクシーの撃破とボスの撃破同時にやっちゃうと、ギャラクシーの蘇生って起こらないんですよね。ちょっと、早くギャラクシー倒さないといけないんですよ。だからぶっちゃけこの状況作っちゃったら、やらかし案件ですね。まあだから、この状況どうするかっていうのも適当。斜め適当に打つと決まっちゃうから、決まらなさそうなルートで先に、ギャラクシーを倒してもらう。ギャラクシー倒してもらって、で、その後に、まあ、ルシファーのエナさんなりなんなり適当に、はい。あ、これ多分見せられるかな？あ、こんな感じ、こんな感じ。これもう今、もう完全にやらかしだけど、こんな感じだね。だから、ボスの撃破と今ギャラクシー同時に死んでるけど、出てこないのよ。ギャラクシーの、その、回復のバフが。だから、今のショットは、ちょっともうちょっと正直、横間でガガガって下がってくるのも良かったかもしれない。これちょっと私やらかしだわ。なんで、70% の回復は、そこが少し注意点かな。だから、ヒットポイント回復できる守護獣とか、敵の行動を止める守護獣とかを、まあ、こうやってね、とどめさせる直前に使えると、ヒットポイント減らないんで、なんとかなるかなということで、ちょっと 70% のミッションはできなかったけど。まあまあまあ、ええっしょ。なぜなら、星野副隊長のクリティカルで倒せるからね。